CD も作ってる。はい、ミスターバンキーね、今日はこの全部水飲みます。コマ送りたまに手とか入ってんねんけど、魔法の走り。でももうそれも仕方ない。こっち向けろ。でもなんかでも挑戦するから。見といて。こうしてやんねん。ようやんない知らんとこでやってるから。すごいよな。私は全然できへんから。行ってる。そこでもマシンで行きやねんけど、電車乗ってもう帰ってきやねんけど、たまに月1回ぐらい足もしたいからついていくんやけど。宮川な。水が飲みたい。ねえねえ、ちょっとハンデでこのまま走っていい？いいよ。いいよ、オッケーだよ。無理すんな。行くぞ。ギリやぞ。触る方がやって気になるやん。私は触れへんタイプやったから。